播磨平定後、信長に覚悟の甘さを断じられた光秀が、信長と戦を共にすることはなくなっていた。また三月も信長との口論の末行方をくらませる。織田家中にはいつになく重い空気が立ち込めていた。その最中、徳川家で謀反騒動が勃発。その騒動の糸を引いていた首謀者が桃地三太夫であると判明する。徳川家に仕える服部半蔵から報告を受けた光秀は、桃地率いる伊賀忍団を討滅すべく出陣するのだった。伊賀の乱。やはり半蔵殿に相談したのは妥当でしたな。桃地め、なぜ織田をかき乱すような真似を。先行して伊賀の里に潜られた半蔵殿がいかな法をつかむか。殿。なあ、すまない、少しほうけていたようだ。まったく、総大将がこれでは下に示しがつきませぬ。どうか気を抜かれますな。俺は惑ってなどいない。この戦で桃地を倒し、必ずや証明せねば。生倉は魔王の懐にいらぬか、信長。誓いを果たす。殿、それがしに万事任されよ。利水殿から相談を受け調べてみれば、やはり三太夫の企てであったか。思えば奴は若き自分より花持ちならぬ大の子であった。あの時わしが伊賀を抜けずにいさめておれば、奴との因縁ここで断ち切らねばな。若を苦しめたその罪は必ず。この気配は。危ねえ。三太夫。怒るなよ。黙れ。よくも若を。戯れはお預けだ。やられたか。また遊ぼうぜ、半蔵。
おもちは天狗山城にこもっているようだ。略す伊賀人のテレンテクだ。侮ってはならない。敵の急襲には気をつけない。者ども、出撃の支度を急げ。敵襲か。我らの邪魔立てはさせぬぞ。全て壊そう。俺の刃から逃れられると思うな。妙な真似はさせない。砦は制圧した。ならば次だ。援軍を呼び込み、体勢を盤石にしよう。よう、のこのこお出ましか。ちょっと俺と遊んでくれよ。消えたか。急ぎ奴を追わねば。ほら、お兄さんこちら。開門。三代目、我らを誘引し何を企んでおる。出撃準備を急げ。見えた。敵将、切り伏せた。ここは引こうか、あるまい。なんと見事な。開門。伊賀人など恐れるに足りぬ。もち、逃しはしない。明智が来たぞ。皆一斉に追いかけよう。奴らの足を止めるのだ。この桃持ちの入れ知恵か。いつ組んではいられないというのに。火の手が回るのをただ眺めてはいられない。急ぎ止めねば。我ら徳川、火星に参りました。まずは丸山城の制圧から。行くぞ平八。見えた。開門。家康殿自ら出陣と。これで一層攻め立てられるだろう。やはり来られたか。若、こうなった以上、三太夫の毒牙よりお守りせねばなる。敗北条件変更。開門。お前は必ず俺がこの手で。皆さらに進軍せよ。開門。見えた。よし、徳川、一度煮え湯を飲まされてまだこんな運動を渡してやらねえとな。セナの敵、この地で撃たん。皆奮戦せよ。やれやれ、せっかちなやつだな。お楽しみはこれからだっての。またも賭けを仕掛けるか。なんとか防がねば。遅くなりました、光秀様。これより加勢いたします。ほら、早くここまで来てみろよ。
信長はいつでも俺の思考を見通していた。だが俺はどうだ。信長の胸中をただひとたびでも真に理解し寄り添えたことがあったのであろうか。攻撃はやんだ。先を急ぐぞ。お待たせいたしました、光秀様。我らも共に戦います。砦を制圧する。手向かう者は残らず排除せよ。全て殿を炎で苦しめるとはなんと姑息な。お持ち貴様は断じて許せぬ。この砦は我らがいただいた。今だ、かかれ。朝に撃たれては進軍ままならぬ。指揮する者を残らず倒さねば。出番だ、野郎ど。明智を袋のネズミにしてやれ。やつら増援を指揮して、面倒ごとになる前に倒す必要があるか。これで先に進めよう。見えた。なかなかしぶといじゃん。ならここいらで新顔のお手並み拝見と言って。やってやるさ。俺はもう織田のもんじゃねえからな。開門。全て壊そう。いつき、このバカ野郎が。いつき、無事だったのか。しかしなぜ桃地のもとへ。我らの道のため、果てよ。これは織田を、信長を倒す。父を殺したあいつは、俺は許さねえ。劇場に駆られやがって。ええ、覚ませ、美月。三代、貴様の思惑通りにはさせぬわ。増援がやられた。明智め、想像以上にやるな。誰が織田に戻るもんかよ。これはもう決めたんだからな。美月、未だ迷いがあるのか。開門。美月、お前が揺さぶられてどうするよ。なら次の手はあれでいくか。忍術とは心の隙間につけ込むもの。惑いを抱えし者は奴らにとって格好の的。狙うは家康の首。みんな出撃に備えよ。やつら、何を企んでおる。ここまでたどり着いた褒美をやろう。天道に打ち震えるがいいぞ。殲滅せし勘之助、長政殿、二人がなぜここに。騙されるものか。あれは桃地が生んだ幻。惑うな、切り捨てろ。光秀、お前に泣く権利があるもんか。泣きたいのは見捨てられた俺の方だ。信長と歩む道の先を。承知した。少しでも疑わなければ鹿之助の死に惑わせに済んだのだろうか。いや、これも全て俺が甘さを捨てきれなかったがゆえ。
今さら悔やんでも失った命は戻らない。虫ずが走るんだよ。愚かな犠牲を払おうと正しきを貫く。あの日覚悟を決めたはずであったのに。武装の刃、全ては破壊のために。目で壊そう。任せる。邪魔だ、ほふってくれるわ。敵将、始末いたした。フルはなんだか。さすがだな、頼もしい限りだ。バカのお命、奪わせはせぬわ。明智は勢いを増している。この機に乗じて我らも攻勢に転じるぞ。承知した。信長、やはりあなたの言う通り、俺の刃はひどくなまっていたようだ。ここまで来ちまったか。仕方ねえ、俺自ら決着をつけてやる。タイモン、非常に徹しきれねえやつが。無理すんな。まあ生倉刀の光秀さんよ。なまった刃は再び研いでみせる。よ、桃地、貴様を倒した後にな。全て壊そう。見えた。任される。さあかかってこい。ごめん。敵将、始末いたした。ガチ抜く。悔しいがここまでか。ようしてのけた。かなう相手ではなかったか。見えた。すべて壊そう。あばめる者か。耐えきれず引かせてもらう。打ち死に。見えた。お見事にござった。俺の刃から逃れられると思うな。全て壊そう。全て壊そう。信長の歩み先にあるのは希望じゃねえ、破滅だ。よく覚えとけよ。討ち死に。信長の先に待つのは破滅か。なれど俺は歩み続けねばならない。今度こそ俺の正しきを貫くために、今俺がなすべきこととは。
全て終わった。これで瀬名や信康も浮かばれるだろうか。さあな、それはこれからの竹千代次第だろう。瀬名姫様のためにも張り切っていこうぜ。そうだな。しかし未だ謎は消えぬ。なぜ美月が桃地と共に。そなたはどう見る、和氏。バカの考え、俺には分かりかねますね。では俺は主の元へ戻ります。和氏も美月を案じているようだな。古き仲だ、無理もあるまい。そうか、俺にはそうは見えなかったが。しかし若、水を差すようで恐縮ですが、あの三太夫がこれで終わるとは、わしにはどうにも。俺も半蔵殿と同意見だ。奴の執念からは危機迫るものを感じた。油断は禁物だろう。そうですね、引き続き警戒は怠らないようにします。では我らもこれにて。行くぞ利光。俺たちも止まってはいられない。今俺がなすべきこと、この手で必ず見出さねば。